ルカク・ベルナーのツートップは、まあ、普通なんかすごいなんか昔っぽいというかね、快速とパワーみたいな感じしますけどね。ただトゥヘルだとなんで純粋にっていうか、そういう普通のそれやんなそうですよね。むしろやったりすんのかな。合わないくはないと思いますけどね。ベルナーがベルナー今季の方が昨シーズンはこうランパードからトゥヘルに変わってね、いきなりしっかり勉強させられるみたいな感じだったじゃないですか。でも元々はナーゲルスマンの元でやってて、そういうね、こう細かい仕事いろいろ与えられてた上で得点取るみたいなのができてたから、今季のベルナーは楽しみですけどね。ただ使われ方がどうなるのかっていう。で、トゥエルもね、得点取るところだけじゃなく、それ以外も信用してたらルカクこんだけ取ろうとしないから、その後ね、そこまで、最初はね、ベルナー復活させるためにトゥエル呼んできたみたいな話もあったんですけどね。あれは違かったってことですよね、ってなると。マウント、ハバーツ、ルカクとかになるんですかね、そういうなんかこう、消去法的な感じになると。で、ベルナード・シューバーに関しては、アトレチコとかワルサとか遺跡の噂ありますよね。で、サウエルがリバプール決まりかけてるみたいな話なんで、ってなると、アトレチコ抜けた、ね、アトレチコじゃない、サウエル抜けたアトレチコかなと思うんだけど、アトレチコデパウル取ってるから、普通にその玉突き的なことはもう終わってるし、バルサに関してはね、そのベルナード・シューバーへの移籍金払えるぐらいお金がありませんので、どっちかっていうと売らなきゃいけないですよね、メッシを残すために。ただグリーズマンをね、買い取るとこなさそうだから、グリーズマン、あれなのかね、サウルが出ていく、そこにベルナード・シューバー来る、グリーズマンも来る、抜けたところに、サウルが抜ける、グリーズマン来る、抜けたバルサドにベルナード・シューバー入るみたいな。そうだから、すごい。じゃないと、あと移籍金がね、グリーズマン売ったとしてもね、グリーズマンとベルナード・シューバーの給料の差額がどのぐらいなのかみたいなところもね、うれしい。そう、メッシ残せるっていうか、メッシ残すのが大事、最重要事項だから、そのためにいろいろお金を調整してるんですよね。アトリシコあれですよね、セカンドトップでしっかり守備しながら得点取れるみたいな人が欲しいんでしょうね。でも本当、ジョアン・フェリックスに満足してないんでしょうね。ベルナード・シューバーに関してはペップずっと出したくないって言っててこれだから、ベルナード・シューバー自体の希望があるんじゃないかなと思いますけどね、ここまで来ると。わかんないけどね。だってあれじゃん、他にもこんなんあったよね。エリック・ガルシアがそうでしょ、だって。ラリーガの投資判断の話はね。ラリーガに投資して、それがダゾーンみたいに、軍配金みたいに行くのかな、そのニュースしっかり見たいけど。